はい。これは全英を制した渋野日向子さんのバッティングのグリップですね。私がすぐにアマリングリップやってるってね、発見をしたんですよ。それで、アマリンスイングですよね。はい。私はこれ見てすごい感動しちゃったんですね。わ、すぐにやって、これは世界一になってもらわなきゃ困ると思いきやですね、それであれは最終日の12時頃ですね、午後0時、日付が日本時間が変わる頃だと思います、渋野日向子さんが4パットしたんですよ日本の日付変更っていうのは非常に力があるんですね。渋野さんがそこで4パットして、あ、これで終わったって私は思いまして、はあ、アマリングリップ世界制覇ならずと思っちゃったんですね。ところがその後ですね、またバーディーラッシュでですね、トップに躍り出たんですね。あれを見ててですね、まあ、あれそこは見てないんですよ私、後から録画で見たんですけど、すごいですね。まあ4パットで全英制したっていう記録あるんですかね、今までねすごかったですよあれはね。だからアマリングリップ4パットしちゃうじゃないのって言われると困るんですけどね、渋野さんの強気のパッティングっていうのはもう強かったですからね。ただね、アマリンパッティングの、アマリンゴルフの精度自体はそうなんですね。力を入れて打ってもずれないということを基軸にアマリングリップを作りました。だからここ一番勝負がかかったところでは発揮してくれるんですね。ですから、その後バーディーバーディーバーディーとめげずにすぐに取り返す、この渋野さんの凄さは、まあ2パットが普通だって考えれば、4パットっていうのは2打の損害だけですけどもね。ですけども、まあすごいなと思って見てましたよ。何回も見ましたね。でその中でこう発見したのがこの動画だったんですね。はい、渋子さんがアマリングリップをやっているこの動画だったんです。すごいなと、いやすごいなと、ねえ、全英誰が出るんだろうと思って渋子さんがフェイスブックに投稿してるの見て、頑張ってねって、私がね、これはもう絶対優勝してねって書いたんですけどね。で渋子さんがそれまでプロテストすぐ受かって富士山系とかでアマリンパッティング、左足をですね、方向、左膝を方向の方に出すパッティングをね、もろにやってたんですよ。あ、一人いる、アマリンパッティングやってるすごいのがって私がここで投稿したのを覚えてんですね。だからこの人は勝つでしょってそれで言ったんですよ。
はい、アマリンパッティングみんな入りますからね。で、見事に全英を制覇しちゃった。パットイズマネー、ゴルフは全てパッティングにかかってくるんですね。だからあれですよ、渋子さんも思い出して、ぜひ左膝ね、またやってみるといいと思います。そこが原因ですからね、入らないときは。以上でございます。